札幌の中島公園には大きな池があり、都会にある綺麗な自然です。そして池にはカモがいて、とてもリラックスします。短い休憩や昼食を楽しむには最適な場所です。桜の季節には花見を楽しむ人々でにぎわいます。橋を渡ると文化施設や博物館もあります。ジョギングやウォーキングコースが充実しているので運動にも最適。夜になるとライトアップされた池が幻想的です。紅葉の季節には色とりどりの葉が散りばめられます。四季折々の美しさを楽しめる公園です。訪れたらぜひカメラを持って行ってください。この公園でリフレッシュし、日常の疲れを癒しましょう。札幌を訪れる際はぜひ中島公園へ。興味があるならチャンネル登録といいねをお願いします。